はい。録画開始しました。どうも。一回キーカで切れちゃうからさ。はい、乾杯。熱燗飲んでます。焚き火でね。陛下もきっとさ、孫娘のさ、佳子様のことが可愛いとか思ってんだろうね、きっとね。多分ね、絶対そうだよね。可愛くなったもんだって思ってね、きっとね、おなっぺってにしてると思うんだ。陛下もきっとそうだよ、あれ。孫娘の佳子様のこととかさ、多分僕の予想ね、おなっぺってにしてると思います。はい、こんばんは。はい。はい。これはまさに焚き火キャンプ。じゃあ2杯目、缶掛けいこうか。2杯目、これだけ。同じね、セブンプレミアムのこの鬼殺しです。もう言われてっからすぐ沸くと温まると思うんだ。はい。今、キャンプって言うとさ、知ってるからみんなキャンプ、ソロキャンプ動画とか見てるとさ、みんな当たり前のようにさ、スノーピークのさ、なんだっけ、金属製のさ、あれ、なんだっけ、マグカップ使ってるよね、あれね。驚いちゃうね、あれ。僕あんな買わなくたってさ、ワンカップの空き容器で十分こと足りてんだもん。だから買わないよ、僕。わざわざさ、あんなさ、スノーのさ、カップ買わなくてもさ、カップ酒の空きで十分使えるもんね。もうそういう人間。箸とかもさ、あれ、武器とか言ったすごいの使ってる人いるもん買って、わざわざ買わなくたって、割り箸、足りるもん僕買わないよ。ああ、いいな。あと明るくなった。まとまっとこう。バドニング。バドニング。バドニング。でも天気良くてよかったね、ほんとね。
天気、雨だったらこんなことできないもんな。ね、うん、よかった、今週末晴れてて。せっかくのやつ、雨だったら最悪だもんな。天気いいからこうやって焚き火ができんだもんな。うん、天気に感謝、ありがとう。ね、雨だったらこんなことできないもん。天候には感謝しないとな。もう2杯目温まったかな。行ってみようか、2本目。じゃあ、神崎行くよー。神崎帰った。はい、どうも。じゃあ行くよ。いいね。温まるね。日本酒最高。今の若いのは日本酒飲まないからな。つまんないよな。炎なる幸せ。炎を魚に飲んでます。今日日曜日か。日曜日っていうと皆さん何やってるのかな。日曜日ね、僕は、暑くないちょうどいいよ。うん。6時37分か。この薪なくなったら寝ようかな。ね、ちょうどいいね。薪が今割った薪がなくなったら寝よう。何かなあ、こぼしちゃったけどよかった。外にこぼすだけで。外だから大丈夫。